これですね。はい。飛んでくるんですね。はい。ああ、飛んできたら嫌やな。水が僕の顔にピッチここに、ここに。はあら。わかりました。はい。飛んでこない。ちょっとまあやってみないとわかんないですけど。ああ、そうですね。はい、頑張ります。ありがとうございます。お願いします。ちょっと逆勾配になったかも。ちょっとだけまあ右にちょっと下がっとかなあかんのを、はい、ちょっと左が下がってたんで、はいはい、もしかしたらそれが原因かも。なるほど。前そうなんか動画で見ました。傾いてて水が出るみたいな。一応後で直しときますんで。ありがとうございます。それで直ったらね、ちょっとまた汚れがもちもち出てきてるんで、それも原因かな。
まあ僕も全然関係ないですけど、こうやって YouTube 撮らせてもらったりねするとありがたいですもんね。僕も最初は YouTube 取り出したのがその友達、地元の友達とか仲間の後輩とかそういうところから撮らせて言うて、ほんならそれを見たお客さんとかが聞いたらいいよ言ってくれて、ほとんどの人が撮らせてくれるんです。いやそういうわけじゃないですね。嫌だって言う。はい。顔が映るからですか？いや顔を映してない、映してない全然。はい。でもあれちゃいます？このなんていうか信頼してたらいいよって言ってくれるし、だから直接注文取った人じゃないと無理ですよね。そうですね。その下請けとかやったら絶対無理じゃないですか。そうなんですよ。それもあってほんまに下請けしたくないんですけど、仕事って公開して言えないんですよ。そうですよね。問題ありますもんね。その辺からしたらやっぱり直接仕事をね取るって大事ですよね。YouTube やってきてるのは直接やってるから、この間小学校の PTA の会長もやったんですよ。よくなる前にあ、いただきます。PTA の会長やって、でそこからその時に小学校に新しい小学校に移転して、でエアコンが設置されたんですよ。でエアコンを毎年クリーニングフィルター外して PTA でお掃除するっていう行事。そういうのが僕がまあ一応会長やった時がそういう時やったんで、そうしましょうっていう提案したら乗ってくれて、はい、でこの間 YouTube でやり方みたいなアップしましたけどね。
こりとかが。汚れてるんですね、これね。やっぱこれね、ファンのこの汚れがこう飛び散って、はい、こっちにこうついちゃうんですね。はい。やっぱりこうどうしてもカビがね。さっきのとまた違ったなんかすごい汚れが。そうで、場所によって変わるんですよね、汚れがあったら。ね。はい。こっちの方はなんかカビよりもあれ、ホコリがすごい。そう、ホコリがね。ファンのこの内側が白くなってるの、これみんなカビですね。これが全部白くなってるのが。寝室だから寝る時しか行かないから。ああね。ホコリばっかり溜まっていくので。そうですね。寝室だからまたボコリとか。はい。こっちもあれですね。ホコリ、カビとかホコリが密交関係とかね。はい。これは洗えるもんな。これも洗えないやつ。これ洗いますよ。これ洗うんです。これ洗います。つけて。こんだけ綺麗くなるんやったらね、分解するべきですよね。そうですね。頑張って広めていきますんで。そうですね。私らもなんか宣伝して。ありがとうございます。助かります。